ったんちゃう。あれで祭り乗ってみて。森さん、出るときそこ邪魔になるで。邪魔。左の右なんや。個人会の人もこっち来てください。またまたこっちこっち。左に書いて右に。みんな中入ってください。こっち。了解。
今回